FM 那覇をお聞きの皆さん、こんにちは。1月23日水曜日午後2時を回りました。まさよのゆるるんうちなーナビの時間です。パーソナリティは私、明るくゆるるんキャラなうちなー女子まさよです。ここで少し自己紹介をさせてください。この番組は元テダコレディ2017でもある私、浦添市出身のまさよが地元沖縄のことをはじめ、日々感じたことや気になる情報をゆるく発信していく番組です。時には素敵なゲストを招いてトークを楽しんでいきます。また現在司会をはじめいろんな活動をしておりますので、番組を通してご紹介していきたいと思います。応援ゆたしくうにげーさびら。今日もですね、ここ那覇市沖江通りにある FM 那覇のスタジオから明るく元気よく番組をお送りしていきたいと思いますので、最後までお付き合いください。この番組は自分らしく生きるをサポート、ヒーリングアロマ沖縄、輝く未来をお約束、不動産の有限会社エナジー、ワクワク IT 英数塾、以上3社の提供でお送りいたします。そしてですね、皆様からのコメントやご質問お待ちしております。番組へのご意見やご感想、ご質問は780@fmnaha.jp までお願いします。そしてツイキャスの方もですね、コメントお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは早速ではございますが、ここでですね、今日の1曲目を流していきたいと思います。私音楽大好きなので、いつもね元気が出る曲、大好きな曲を番組を通してご紹介しておりますよ。それではですね、今日の1曲目お聴きください。ブルーノ・マースでアップタウン、アップタウンファンクですね。どうぞ。
はい、ただいまお聴きいただきました曲はですね、ブルーノマウスで、アップタウンファンクでした。ありがとうございました。ツイキャスからもね、お芋さんコメントありがとうございました。はい、今日も元気よくやっていきましょう。皆様、改めましてお久しぶりでございます。2019年新年第2回目の放送となります。まさよのゆるるんうちなナビ、前回の放送から、早くもですね、もう2週間経ちました。早いですね。本年も改めて一緒に素敵な1年にしていきましょう。そろそろお正月モードも落ち着いてきた頃かなと思いますが、皆様改めてお正月はどのように過ごされましたでしょうか。私はですね、家でも映画館でも、隙を見ては大好きな映画や取りだめ、ビデオを見るという幸せな時間を過ごしてきました。もう最高でしたね。なので今日はまず最初に最近見た、すごく印象に残った映画の紹介も兼ねて、その感想なども皆さんと一緒に共有しながらトーク進めていきたいと思います。はい、特にもう皆さんご覧になった方も多いんじゃないかなと思いますが、絶賛上映中のヒット映画ですね、ボヘミアン・ラプソディとアリー、レディー・ガガ出演の主演のアリースター誕生の2作をですね、早速私も見てきましたよ。もう皆さんご覧になりましたかね。本当に素晴らしくて、両方ともとっても良かったです。まず一つ目のこのボヘミアン・ラプソディなんですけど、伝説のロックバンドクイーンのボーカルフレディ・マーキュリーの生涯を描いた伝記ドラマですね。クイーンの現メンバーであるブライアン・メイとロジャー・テイラーが音楽の総指揮を手掛けて、劇中の楽曲にはフレディ自身の歌声を使用したという作品となっているそうです。ボヘミアン・ラプソディ、ウィービル・ロック・ユーといった名曲誕生の瞬間ですとか、20世紀最大のね、チャリティーコンサートと言われているライブエイドでの圧巻のパフォーマンスといった、音楽史上もう伝説となるこの映像を再現するとともに、華やかな活躍の裏にあった知られざるフレディ・マーキュリー、そしてクイーンのストーリーを描き出しています。そんな作品なんですけれども、私はですね、特にこのもう本当にクイーンの音楽も素晴らしかったですし、そしてこのフレディ・マーキュリーという人物が、こんな人物だったんだなという、すごくこう心揺さぶられてですね、スターとしてだけではなくて、一人の人間として の彼の生い立ちや生涯に、スポットを当てた作品となっていた、とてもヒューマンドラマだなという気がしました。そして今先ほど触れましたけれども、最後のチャリティーライブのシーンは本当に圧巻で、このライブ感がもう満載でですね、見応え抜群の高揚するような、身を乗り出してこう一緒に、視聴者側も観客もですね、身を乗り出して一緒にこう夢中になってしまうような、本当一体となるような瞬間だったなと思っています。そしてこのフレディ・マーキュリーという人物のね、繊細なキャラクターであったり、芸術家としての彼の姿や生き方、そして彼を愛する周りの人々との関わりっていうのにもね、強く心を打たれましたね。特に傷つきながらも一生懸命なんかこう自分の命の輝きを燃やす姿っていうのかな。フレディ・マーキュリー自身バイセクシュアルであったようで、最終的にはエイズで亡くなってしまうんですけれども、本当にいろいろこう友情とか恋愛とかで、親子、家族、そして自分のアイデンティティとかですね、大切なテーマがたくさん描かれていたなという気がしています。また、フレディとは結婚には至らなかったんですけど、彼は生涯ね、結婚はしなかったんですけれども、その彼を親友としてずっと支え続けた、陰ながら支え続けた女性がいて、本当にいろんな形で愛の、いろんな形のね、愛の形があるんだなということを感じて、すごくこういろんなことをね、考えさせられる
素晴らしい作品だったなと思います。まあ、少しでも魅力が伝わったら嬉しいなと思うんですけれども、これを見た後にまたクイーンの数々の名曲を聞くとですね、もう全然また入ってくるこの深み、こう濃さがね違うというか、もういつも私も映画見終わった後はよくこのクイーンの音楽がね何回も何回も頭の中で流れているという感じなんですけど、ぜひまだの方はこの機会に映画館で大画面でね見ていただきたいなと思います。それぐらい心が震える感動作となっておりましたので、おすすめの一作でした。続きましてもう一つね話題の名作ありますよね。アリーです。もう大好きな大大大好きなレディーガガが主演ということで、もう早速見てまいりました。はい、この内容としては音楽業界でスターになることを夢見ながらも自分に自信がなく周囲から容姿も否定されるヒロインアリーがいてですね、まあ、その小さなアリーは小さなバーで細々と歌いながら日々を過ごしていたんですが、まあ、そんなある日彼女は世界的ロックスターのジャクソンに見出され、まあ、等身大の自分の歌声、そしてありのままの自分で、まあ、ショービジネスの世界に飛び込んでいくんですね。まあ、そこからの、人間ドラマであったり成功劇であったりするんですけれども、まあ、すごくこう恋愛とかね、やっぱりこの彼女のアリーという人物を見出してくれたこのジャクソンという人物との、まあ、関わりですね、パートナーシップっていうのがすごく見物で、また、すごいなんかもう、まあ、切なくもありいろいろ考えさせられるような素敵なドラマになっていたなと思います。まあ、何より世界的歌姫のガガが映画初主演ですよ。ヒロインを演じたっていうこともあって、まあ、この歌の才能を見出された主人公がねスターダムを駆け上がっていく姿っていうのは、もうまさにレディーガガのこう生き方とか、まあ、表現者としてとても重なる部分があの、あるんじゃないかなというふうに思って、感じましたね。はい、本当にあのレディーガガもうデビューした時からすごく大好きだったんですけれども、まあ、実はこのガガっていうレディーガガっていう愛称、まあ、これニックネームですよね、芸名というか、そのガガっていうネーミングもクイーンのレディオガガっていう曲から取ったそうなんですよ。やっぱりこのレディーガガ自身も素晴らしいアーティストたちにたくさんこの影響を受けてきたようなので、ね、いろいろこうパフォーマンスの部分とかでもフレディ・マーキュリーからは影響を、悪意のですねフレディ・マーキュリーの方からは影響を受けたというふうに聞いたことがあります。はい、それぐらいなんか、まあ、すごくこの芸術家としてスターとして生きる華やかな舞台を生きる一方で、もう人間としてのこう葛藤とかね、すごくこう人間的な部分とか人としての本質、そういうところがすごくこの今ご紹介したアリーにも、先ほどご紹介したフレディ・マーキュリーのボヘミアン・ラプソディにもなんか両方描かれていたんじゃないかなという感じがして、なんかとっても感銘を受けましたね。はい、もう私もカラオケといえば、まあ、お箱はレディー・ガガっていうぐらい大好きなので、やっぱり彼女のこののぶといあの歌声っていうのはものすごく聴く人たちを圧倒させる、魂を揺さぶらすようなパワーとエネルギーがあるなというふうに思ったので、また本当にあの素晴らしかったですね。まあ、ドラマとしても楽しめるんですけれども、ボヘミアン・ラプソディそしてアリースター誕生両方ともね、まあ、音楽好きの皆さんには心からおすすめできる、名作というか素晴らしい作品だったので、ぜひ興味を持った方聞いてみてほしいなというふうに思っています。はい、こんな感じで、まあ、もういつも音楽の話とか、まあ、映画の気になる映画の、ね、情報とかもこうゆるくご紹介したりしてるんですけれども、皆さんももしおすすめの映画とか、まあ、作品そして好きな音楽とかあったら、ぜひお気軽に、コメントメッセージそしてリクエストいただければと思います。はい、それではですねちょっと早いんですけれども、2曲目ご紹介していきたいなと思います。先ほどもねブルーノマースだったんですけれども、もう一つブルーノマース大好きなんですよ。はい、流したいなと思います。2曲目の曲は、ロックトゥアウトオブヘブンです。それではお聴きください。どうぞ。
はい、ただいまお聴きいただきました曲はブルーノマウスで、Rock to Out of Heaven でした。はい、皆さんすいません、ちょっとあのね、音楽ラジオで聴いていただいている方、少しだけあのケーブルの接触でちょっとざらつきがあったかもしれませんが失礼いたしました。はい、ツイキャスですね、お芋さんコメントありがとうございます。ツイキャスの方がちょっと著作権の関係上ですね、音楽がちょっと聞こえないと聞こえないんですけれども、ご了承ください。はい、それでは皆さん続いてのコーナー行っちゃいましょう。題してバセオのジモティトレンディーニュース。まあ、こちらのコーナーですね、今日作りました。はい、この番組、元テダコレディ2017の私マセオがお送りするゆるるんうちなナビですからね、PR したい地元情報、そして沖縄や浦添の情報も、じゃんじゃん取り上げていきたいと思います。今日作った即席のコーナー、マセオのジモティトレンディニュースです。お話ししていきたいと思います。ツイキャスコメント、お芋さんふーということで、多分先ほどのあれかな、一緒に言ってくれたんですね、ありがとうございます。はい、実はですね、新年2019年明けて、年明けの浦添市でニューイヤーパーティー2019というイベントが開催されました。でこちらはですね、私の地元の、まあ、浦添市にある、浦添国際交流協会というところが主催しているイベントなんですけれども、こちらの団体はですね、まあ、浦添初の国際交流イベントだったりとか、まあ、文化の発信ですね、文化交流授業だったりとか、まあ語学講座や世界を知るイベント、そして JICA の研修院生などをね招いてのいろいろコラボ企画などをですね、やっているところなんですけれども、まあこういった形で地元の活性化に微力ながらお手伝いできたら嬉しいなというふうにいつも思ってまして、なんととても光栄なことに、この浦添ニューイヤーパーティー2019のですね、司会を先日務めさせていただくことができました。こちらはなかなかこのすごく面白いイベントでですね、毎年開催されている大きなものなんですけれども、テダコホールで開催をされまして、なんと浦添市の松本哲司市長が、こちらの国際交流協会の名誉会長も務めていらっしゃいますので、その市長だったり、まあ、関係者の皆さんも一度集まってですね、その他にも留学生、この国際交流イベントに関わる、各国からの JICA の研修生の方々であったり、文化交流をね、各国の代表として浦添市といろいろ交流を深めようという趣旨でお集まりいただいた皆さんとですね、集って関わりを深めていく、そしてお互いの文化の理解を深めるというイベントでしたよ。内容としては、まあ、まず代表的に日本のこう文化を知ってもらう、お正月の定番といえば、まあ、おもちゃの遊びだったりとか、あと餅つき大会がありますよね、まあ、それを外国人の皆さんと一緒にやったり、まあ、地元の皆さんと一緒に楽しんだりして、あとは、中国、韓国、そしてスペインの催し物だったり、他にもブラジル、ネパールのブースがあったりとかですね、いろんな国が本当にチャンプルですよね、ミックスしてそれぞれのブースを出展したり、でいろいろこうお話をしたりっていうようなね、そういう催しでした。やっぱり沖縄ってすごくこの歴史的に見てもアジア各国とのつながりっていうのがとても深い場所なので、本州の
文化もあれば、いろいろ中国とか韓国とかアジア圏のね文化もたくさんこう混ざっているというのかな、そういったところが食事だったりとか文化だったりとか、そして芸能とかですね、あとは風習、いろんなところに出てるんですよ。なので、まあ、そういったこうルーツをやっぱり感じるなっていうふうに改めてね肌で感じるような経験が私もできまして、まあ、今回一緒に外国人の方たくさんいるので、なんとわざわざ司会の私の司会にのこの国際交流課に所属しているねハワイからのシェイさんという方が、通訳の方がわざわざついてくれてですね、それで一緒にこの司会をするというとっても貴重な経験をさせていただいたんですよね。本当になんか勉強をしながらこういった通訳付きの司会っていうのは初めてでしたので、すごく特別なひとときになったなという気がしています。で、今ご紹介した浦添市の国際交流協会はネットで検索いただきますと、こちら語学講座だったりふれあい講座、そして世界のこうダンスを楽しもうとかね、いろんなイベントを開催しております。ぜひ、沖縄県民の皆さん、確認して興味を持っていただいた方ね、覗いてみてくれたら嬉しいなと思います。基本的にはねこの会員登録っていうのもできるんですけれども、一般の方が参加できるイベントもたくさんあるんですよ。はい、なので、ぜひ浦添いろんなことをやっているのでね、まあ、こういった情報っていうのもシェアしていきたいなと思ってご紹介をさせていただきました。はい、お芋さんですかね、各国、あ、ツイキャスから各国の人たちとビンゴ大会かなっていうことで、あ、そのビンゴはね今回なかったんですけど、そう一緒にもうゲームを、体験型ゲームっていうのをしたりとか、本当にその場でしか経験ができないようなね民族衣装をつけて、あの各国の伝統衣装を体験してみるとか、着物の着付け、そして日本といえばやっぱり茶道が有名なので、逆に外国の方には沖縄の定番である琉球舞踊を見てもらったり、沖縄のね伝統的な踊りを見てもらったり、また茶道ですね、日本文化の代表でもある茶道を体験してもらったりとか、お互いにですね、まあ、日本は日本で、沖縄、そして海外各国の皆さんの文化も本当にそれぞれにこう交換しながら交流するっていうのかな、そういう素敵なイベントでしたね。はい、私ももっとやっぱり沖縄のことだけではなくて、グローバルなところに視野を広げて各国に興味を持って勉強していきたいなと思う時間でした。続きまして、まあ、そんなイベントが一つ目ですね、ニューイヤーパーティー2019、毎年ありますので、参加できる方はぜひ来年ご参加してみてください。そして二つ目なんですが、はい、もう1年経ったんだ、早いな、浦添市の定番ビッグイベント手だこウォークが来月開催されます。来月の2月2日の土曜日と3日の日曜日ですね、連続2日となっております。で、雨天決行のイベントとなっております。実は浦添、琉球王党の、ね、発祥の地として大交易時代の扉を開き、琉球王国500年の礎を築いた、まあ、輝かしい歴史を背景に、11万余りの市民のホスピタリティで、今回のね第18回浦添2デーマーチ手だこウォーク、手だこの都市浦添天熊アッチュンロマンウォークを、開催 できることになったそうです。天熊アッチュンっていうのはあちこち歩こうっていうことですね。はい、2月2日と3日両日となっておりますが、実はこちらの手だこウォークなんですが、浦添城址などの歴史的な史跡を巡るだけでなく、新しく開通した浦添西海岸道路を巡るなど、コースがねバリエーション豊かなものがたくさんあるそうです。はい、なのでウォーカーの皆さんが、まあ、ご参加されて、まあ、距離だったりとか、そして自分が行ってみたいコースっていうのを自由にお選びいただける、イベントとなっております。で、当日はまたその手だこウォークに伴ってですね、だいたいこのスタート地点の方で、まあ、元浦添市民体育館があるところ
でスタートになるんですけれども、美味しい料理やたくさん物産ブースがあったりとか、その他にも有名な地元のアーティスト、そしてミュージシャンなどの方がね集結して楽しいイベントが盛りだくさんでございます。まあ、いきなりちょっと歩かなくても当日のこう雰囲気だったりとか、公園そして体育館の周辺もすごく緑が多くて、いい空気が流れているので、そういう余韻をね、余韻というか、まあその空気を味わいに来たいっていうだけでもね、ご家族揃っていいんじゃないかなと思います。先行締め切りの方は募集は締め切っているんですが、当日参加でも大丈夫です。実はこの手だこウォークね、全国でもやっぱりこの全国各地のウォーキング大会に参加している方っていうのがたくさんいらっしゃるので、そういう方もいっぱいこのために来てくださるんですよ。はい、なので、ぜひおすすめのイベントでございます。お芋さん、ツイキャスコメントありがとうございます。何キロ歩くのっていうことなんですけど、もう実は様々なんです。3キロ、5キロ、そして10キロ以上もあれば、大体一番長いので30キロコースぐらい、あったと思うんですけれども、詳しくはこのまたネットでね確認いただけるようになっております。一人でも歩かれる方いらっしゃいますし、その他お子様連れだったりとか、カップルだったりご家族で、そして友達同士で、中には、小学生のお子様団体でとかね、いろんな形でコースを選べたりとか参加できますので、行ってください。そうですね、 FM 那覇から誰が参加するかな、ちょっと声かけてみますね。はい、私もちょっとどちらかの日程参加したいなと思っているので、実は前年度は手だこレディーとしてこの出発式に参加したりして、ウォーキングをこれからされる皆さんを応援したり見送るっていう形でね、携わったんですけれども、今回は、ウォーカーとしてねまた参加できたらいいなというふうに思っております。実はこのもう一つお知らせしたいことがありまして、この手だこウォークが2月の2日と3日の2日間となっているんですけれども、それにね、合わせて浦添を盛り上げるために2日第1日目ですね、ヤフソ浦添市にあるヤフソというところでヤフソ祭りというものが、お祭りが開催されるんですよ。もう本当に地元の人たちが楽しむすごくアットホームな、お祭りなんですけれども、今すごく注目をされていて、いろんなたくさんの人が集まってくれる、お祭りになっていて、勢いをねつけているんですけど、こちらがヤフソ公民館というところで、スタート開催されるんですけど、中心に、で実はそのヤフソ祭りの方もですね、私司会をさせていただけることになりました。ありがたいです。もうぜひウォーカーの方にも地元の方にもね、楽しんでいただけるような、皆さんと一緒に楽しい時間が過ごせるようなね、なんか進行をしていけたらなというふうに思っております。ヤフソ祭りのまた詳細っていうのはちょっとこれからの内容に詰めて確認をしていく予定ですので、また改めてご報告させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、そんな感じで、2月は実はこういう毎年定番の浦添市の手だこウォークがあったりとか、それから忘れてはならない、春季キャンプですね。はい、プロ野球の春季キャンプの季節がやってきましたよ。はい、皆さん、去年はもう私もたくさん、浦添市に来てくれたヤクルトスワローズの皆さんと交流ができたりとか、もう陰ながらいろんな形でお手伝いをさせていただいて、もうとっても楽しい経験がたくさんできたのでね、本当にありがたかったなと思うんですけれども、はい、ツイキャスからお芋さん、司会のお仕事いっぱい入るねということで、どうもありがとうございます。本当にもう頑張りたいと思います。はい、応援よろしくお願いいたします。はい、そんな感じでたくさん浦添のことねご紹介できてちょっと満足なんですが、久しぶりの、今年入って、前回に引き続き、一人トークの会は、去年少なかったので、今日はねいっぱいこういった地元の情報をご紹介していきたいなと思っておりますよ。はい、それではですね、一旦ちょっと次の曲を挟んでまた後半のトークに進んでいきたいなと思います。それではですね、次の曲、また元気が出る一曲をお聴きいただきたいと思います。3曲目になりますかね。続いてはクリスタル K で幸せってです。どうぞ。
はい、ただいまお聴きいただきました曲はクリスタル K で幸せってでした。ありがとうございました。お芋さんコメントありがとうございます。キャンプリポーターもということで、キャンプのリポーターは入らないんですけれども、まあ、去年はねこの現役のテダコレディだった時に、まあ、ちょっとキャンプに直接行って、小川監督にインタビューをするっていうね、もう今思い返すともうとっても無謀だったなって思うんですけど、まあ、本当にこういうお仕事をしてるからできることであって、すごく貴重なあの時間を過ごすことができましたので、まあ、ちょっとまた時間を作って応援には行きたいなと思っていますよ。はい、ありがとうございました。ちょっとね音楽の方がところどころ接触が時々調達音ノイズかな入ったかもしれませんが失礼いたしました。はい、そして、まあ、実は続きましてもですね、ちょっと浦添関連のネタを今日はトークしていきたいと思います。久しぶりのこちらのコーナーでは観光情報ポータルサイト、あ、コーナー名は浦添ゆるナビリサーチです。はい、こちらのコーナーなんですが、観光情報ポータルサイト浦添ナビが配信する記事から、元テダコレディの私がおすすめする情報をご紹介しております。ネットでひらがなで浦添、カタカナでナビと検索いただきますと、浦添市の観光やイベント、グルメなど様々な情報が更新されています。今日ご紹介した記事はですね、観光情報ポータルサイトの浦添ナビにすべて掲載されておりますので、気になる記事があった方はぜひ放送終了後ご確認されてみてください。それでは一つ目の記事のご紹介です。ヤクルトファンなら浦添に泊まろう。先ほど少し触れましたけれども、始まりますね、ヤクルトスワローズ春季キャンプ、2月1日から26日までとなっております。その期間中の開催に合わせてですね、キャンプ20回記念イベントですねが開催されます。イベントを楽しみ、ヤフソ通りで思いっきり美味しい食事をとった後はゆっくり睡眠をとって翌日のキャンプに備えましょう。ヤフソというのはですね、浦添市にあるディープな穴場スポットでございます。はい、そして浦添市には意外と知られていない素敵な宿泊施設が実は満載なんです。大人数で泊まれる大きなお部屋や、まさに住むように旅ができる隠れ家的なお部屋まで種類豊富にご用意しております。まあ、今回はそんな宿泊施設に泊まることで、豪華商品をゲットできる企画となっております。商品の内容といたしましては、明治神宮スタジアムバックヤードツアー、球団公式マスコットキャラクターとの写真撮影、つば九郎氏のことですね。そして、時期が2019年の8月2日実施予定で、人数は、3組6名様となっております。対象期間がプレゼントの宿泊期間の2019年1月30日から2月の26日までとなってますね。で、応募期間が1月30日今月の末から来月の2月の28日となっているそうです。で、そして当選発表が3月18日頃ということなんですけれども、実はね、浦添市なかなかこのホテルとか宿泊場所が少ないということが、まあ、いろいろ課題になってるんですが、最近こう B&B とか民泊とかね、本当にこう地元の景観を楽しみながら地元に溶け込むように旅を味わっていただきたいということで、いろいろな宿泊形態に力を入れているんですよ。
はい、でこの今ご紹介した内容なんですが、宿泊の対象施設については浦添ナビの方に詳しくご紹介、そして、応募の、ね、仕方もご紹介がございます。ぜひご確認されてみてください。そして2つ目の記事ご紹介です。すいません、カミカミでしたね。2つ目、初開催、みんなで掃除してバーベキューを楽しもう。いつも何気なく使っている ANA スポーツパークを日頃の感謝を込めてみんなで大掃除しようというイベントですね。まあ、こちらも浦添市にあるもう大きな大競技場公園なんですけれども、 ANA スポーツパークというネーミングに最近変わりました。でこちらの清掃に参加された方にはワンコイン500円でバーベキュー食べ放題にご参加いただけますよということです。一期一会を大切に楽しみながら交流を深めましょう。内容としてはクリーンアップタイム、バーベキュータイム、クリーンアップタイムとその後にバーベキュータイムですね。日程がですね、こちらの方が1月の27日かなですね。で、掃除にご参加された方、8時30分スタートで、バーベキューの方が1時スタートという感じですね。掃除が8時30分集合の9時スタートで、その後のバーベキューはお昼以降に開催ということで、集合場所は ANA、アリーナ浦添市民体育館前となっております。こちらの方もですね、詳しい問い合わせ先の方は浦添ナビの方に情報を掲載されておりますので、ぜひ皆さん日程と内容を確認していただければなと思います。よろしくお願いします。はい、今ご紹介いたしました浦添市の春季キャンプ、ヤクルトスワローズの開催に伴うですね、宿泊、施設に泊まることで豪華商品をゲットできる企画、明治神宮のスタジアムバックヤードに行けるわけですから、そしてつば九郎と写真撮影もできちゃうという、素敵なプレゼント、そしてもう一つが、ANA のねスポーツパークの方でみんなで綺麗に掃除をした後にバーベキューを楽しむという、またこちらもね面白い企画ですよね。皆さんお気軽に調べてご参加いただければ、興味を持っていただけたら嬉しいなと思います。ありがとうございました。はい、ツイキャスからコメントいただきましたね。シュープリームさんですかね、東京よりこちらの番組は初めてのシュプリームさんですね。どうもありがとうございます。はじめまして、ゆるるん17ナビへようこそ。本日もう少しで終了いたしますけれども、私がですね地元沖縄の情報やそして浦添のね情報をゆるくマイペースに発信していくというゆるるん17ナビでございます。興味持っていただいてありがとうございました。皆さん意外と早いもので、残すところまたあと5分ぐらいかな、お時間近づいてまいりましたけれども、せっかくなので最後のコーナー行っちゃいたいと思います。それでは参りましょう。続いてのコーナーは今日の一言、うちなぐちプチ講座、イエーイ。はい、こちらのコーナーですね、うちなぐち、沖縄の方言ですねについて、皆さんとシェアしたいという気持ちでご用意いたしました。私自身地元のこの言葉方言についてはまだまだたくさん勉強中なんですが、この番組県外のリスナーの方も今日もね東京からシュプリームさん来てくださってます。いろんな方聞いていただいてますので、皆さんも気軽に使えるワンフレーズをご紹介したいなと思っております。では早速参りましょう。今日の一言は何かなということでこちらです。グブリーサビラ、はい、グブリーサビラ、綺麗な言葉ですね。こちらは失礼しますとか、この失礼させていただきますよというちょっと丁寧なニュアンスの言葉なんですけれども、席を外すとき、これで今日はさようならとかですね、ではこちらで失礼させていただきますな、いただきますねっていう感じで、使うことができます。なので、さようならの代用としてね使えるので、沖縄に来たとき、もしくは県外でもぜひ友達やご友人の方にグブリーサビラとかね言うとすごくツーな感じがしてかっこいいんじゃないかなと思いますので、皆さん使ってみてください。はい、
シュプリームさん、下を向いてる姿がアーズーさんだと思いました、笑いっていうこと、あ、アコンさんですか、もうすごいお綺麗な方なので嬉しいです、ありがとうございます。はい、皆さん、楽しくユンタクハンタクしてまいりましたけれども、本日もお楽しみいただけましたでしょうか。最近沖縄でですね、沖縄もだいぶ冷え込む、で数日冷え込んだりしてたんですけど、まあ、今日はこのニット1枚でお天気ポカポカで、外も薄着でね過ごすことができるようないいお天気に恵まれて楽しく過ごすことができました。はい、一旦この辺でですね、エンディングの曲を流しながらまた最後のエンディングトークに入っていきたいと思います。この番組は自分らしく生きるをサポート、ヒーリングアロマ沖縄、輝く未来をお約束、不動産の有限会社エナジー、ワクワク IT 英数塾、以上3社の提供でお送りいたしました。ここでお知らせです。毎月第1第3水曜日の14時からは高知若への沖縄ブレーブス、沖縄から世界へが生放送中です。そして第2第4水曜日の14時はこの番組マセオのゆるるんうちなーナビが放送されております。各週で交互に放送をしています。実はですね、今月第5水曜日まであるんですよ。来週30日ですかね。はい、なので、まあ、来週のこの時間は赤井さんや優子さんと一緒にトークできるんじゃないかと思っております。私も出演予定ですのでお楽しみに。リスナーの皆様、本日もね、ご視聴長時間ありがとうございました。はい、ツイキャスからも今日お芋さんやシュプリームさん、コメントたくさんありがとうございます。またお邪魔します、お疲れ様でした、ということで本当にありがとうございました。はい、ちょっとまあ年明けに伴ってですね、浦添のたくさんのこうイベントだったりとか、また来月はこの地元浦添、浦添市那覇のすぐ隣なんですけれどもね、はい、春季キャンプ、プロ野球ヤクルトスワローズの春季キャンプや、まあ、手だこウォークもございます。そして先ほどご紹介した記事、浦添ナビで、ひらがな浦添、ナビはカタカナで検索いただきますと、いろんなこの浦添情報だったり、ヤクルトの春季キャンプに伴ういろんなこう特典とかキャンペーンとかね、情報が出てきます。ぜひ野球好きの皆さんも、特にプロ野球ヤクルトのファンのね、皆さんはぜひこの機会お見逃しなく、浦添のことも知っていただけたらとっても幸いです。よろしくお願いいたします。はい、それでは皆さん、なんか県外の方はまだまだ冷え込むんじゃないかなと思いますけれども、体調は崩さないようにあったかくして楽しい一日をお過ごしください。また来週お会いできるのを心からお待ちしております。本日も最後までお付き合いいただきどうもありがとうございました。それでは良い1週間を。またねー。